赤ですね。はい、青ですね。緑が6ですね。はい、赤8ですね。はい、じゃあここで180度旋回します。カメラこっちに向けます。今度は左ピックを右でも左でもいいので旋回ピックを打ってください。はい、ピック。はい。